JR 東日本によりますと、京葉線の千葉湊から蘇我駅間や総武本線の四街道から成東駅間など、今も千葉県の広い範囲で運転見合わせが続いています。千葉から成田空港駅間で運転を見合わせている成田線は、午後8時ごろに全線運転再開を見込んでいます。成田エクスプレスは終日運転を取りやめています。京成電鉄では成田空港と都内を結ぶ京成本線と成田スカイアクセス線に遅れや運休が発生しています。千葉県を中心に停電も続いています。東京電力パワーグリッドによりますと、午後3時半時点で千葉市の中央区で1万5760件、緑区で1310件、市原市で1570件などとなっています。